だ実はまだ紹介していない、ね、ここに へばりついているオギヤンマモドキ、これを置いておくとスズメバチが恐れてやってこないっていうのをなんか聞いたので、急遽ね自分で作ってここにかけています。効果があると嬉しいんですが、どうなることやら。こんにちは、ご視聴ありがとうございます。インフォガールです。今日は9月10日土曜日です。ちょっと今こちらの A 君の内見をしようと思っているんですが、なんか時騒ぎ的なことが起こってるみたいで、ちょっと賑やかになっています。今の気温は、今日ね久しぶりに暑いです。今日はね28度弱かな。湿度がね 75% でちょっとね暑いです。久しぶりに暑いです。さっきね、こたつにオオスズメバチがかかってて、それでね、こちらね結構死んでしまいました。ここの下にまだいるけど、すっごいね蜂がね、ここが真っ黒になってて、バーっていっぱいいたから、もうしょうがないから、やっつけられるだけだし、ここは開けてねスズメバチを出しました。また来た時にやっつければいいわと思って。お、来た、また来たよ、また来たよ、ほら、うわ、やっつけたけどね、パンってさ、どんどん飛んでっちゃうから、結局生き返っちゃうんだよね。これからのことはできたけどね。去年のことがあるからね、今年は捕獲器にしたんです。なんかね、10年の門番よりなんか捕獲器の方が安心かなと思って、結局それ以上はやられないような感じがするから、また開けていきます。はい、行きますよ。ちょっと落ち着いてほしいな、このね蜂の音だけでね。こうやって一生懸命喋ってもすごい音が、この羽の音がうるさくて、一生懸命ね喋った動画いっぱいあるんだけど使えないのよ、ほとんど声が入んなくて。ついてる。あえて給食のこの半分ないやつを入れてみました。オスバチの巣がね作ってくれてるね。これこのまま、またこのまま入れといて、幼虫になった時に取ったらいいよね。産んでるから幼虫が産んだら取り出します。ダミーにちょうどいいわ。
はスプレーして、で2回目で蓋になったお酢の酢をカットしようと思います。スプレーっていうのはいつもやってるビーキープ、発売に薄めたビーキープをいつもね、こうやって羽が濡れるぐらいかけて、重いんです、すっごい重たいから、いつもね、私はこの角をこうやって端がスッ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 と形なくなったので、角をね、こうやって乗せといて、そしたら片手ね、開くので、こうやって気をつけて回転させながら、よいしょ、あーすごいな、これ。あとでね、お酢鉢の酢を切り取ります。あーすごいね、あ、上にもね、してくれてます。さっさとしなきゃいけないね、もうちょっとね、なんか久しぶりの内見、楽しいからついついゆっくりしてしまった。